皆さんこんにちは、ジュゴンです。ということで今回もイープトボール2024来週の月曜日に登場するナショナルチームスセレクション NS 紹介していきます。ハイライトをミッドフィルダーズ紹介していきます。おそらくこの形エピックブースター付きのハイライトの選手になると思います。エピックはね、登場してから紹介しますが、まあ告知とか見てるとジーコ、ネドベド、グアルディオラ、この3名が来そうなんですけど、今回は注目ハイライトをどのようなメンバーが入っているのか、レベル上限はリークされてないんで予想込みの紹介で期待値ランキングのような形で紹介していきます。実際のものは月曜日にチェックしてみてください。まあ、ナショナルセレクションということもあってリークイベントで使えないんですよね。今回で言うとヘンダーソン、ブロゾビッチ、ルベン・ネベス、サウジに行っちゃって C 固定になっちゃったっていう選手が入ってきてる。普段の FP ガチャとかでは出てこないような魅力が詰まってますかね。初 FP は1人になっています。まあ、そこにも注目してみてください。ということで期待値ランキング早速いきましょう。さあ、まず第8位はベラッティですね。ショータイム出てるんですけどなかなか使われないですし、やっぱりネックはスピード瞬発ですよね。どうしても脚力15振りでこの数値、キック力含めてもうちょっと欲しいかな、80は攻めて欲しいかなっていう感じ。ただ足元パスの能力とあとは小柄っていうのがねかなりの武器になるので、こねりやすさ、キープ力っていうのは非常に高い選手だと思いますし、比較的守備の能力はあるので、まあ、その辺の取り感は割と良さげかな。ただ大事なスピード瞬発がもうちょっと欲しいです。スキルも攻撃的なもの、ただ適性自体も CMF、DMF しかできないので、まずは守備系を考えたい。インターセプト、ブロッカー、その辺はつけたいし、もし攻撃的に考えるとダブルタッチ、闘争心、しっかりとその辺も候補になります。で、最下位にした理由は過去のハイライトの方が基本的に強い。指名契約だとベース能力負けてます。これ25上限なので、まあ、今回26、7ぐらいはやっぱ欲しいか。で、ショータイムはベース能力今回の方が高くはなっているんですけど、35上限さすがにここまでは伸びてこないと思うんで、あとはゲームチェンジパスがついてますね。一応貴重なねスキルではあるので、まあ、その辺乗り換える必要は基本ないです。さあ、続いて第7位はヘンダーソン。こちらサウジアラビアに行ってしまったので C 固定の選手になっております。パスや足元、ディフェンスの能力しっかりと80を超すような数値っていうのはたくさん作ることができて、特に目立つのはスタミナ97ですね。ここは素晴らしい数値になってます。ただ身長があるタイプなのでフィジカルや空中戦にちょっと強みを出したいんですけど、ある程度のスピード瞬発にポイントを振らないとちょっと厳しい枠になっちゃうので、そっちを重点に増しました。理想を言うとフィジカル面もちょっと上げたかったです。まあ、あとはスキル、どちらかというと守備的な印象もある選手なので、ブロッカーマンマークつけたいですし、攻撃的なところはダブルタッチがないくらいかな。特に FP そんなに多くは出てないんですけど2つ来てるんですけど、まずはこれ28上限強すぎます。さすがにこれはどう考えても超えませんね。35とかあってようやく期間考慮で乗り換えるかぐらい。ちょっと能力は落ちてベースプラ1負けている状態の26上限クラブセレクション。まあこれも上限30ぐらいなら乗り換えてもいいぐらいにはなりそうかな。しっかりと上限高くないと乗り換えってなりそうにはないです。さあ、第6位はブロゾビッチ。こちらもサウジアラビアに行ってしまったので C 固定の選手になっています。プレーメーカー OMF ができるんで、そこをプレーメーカー消せるのは利点かな。どっちかというとでも守備能力に尖らせた方が強み出せそうなんで、イメージは守備的な運用をしたいですね。スタミナ98の数値は最高のもの持ってますし、守備面もある程度振ってあげると80超えは簡単にできます。まあ、あとは最低限のスピード、キック力、足元パス、この辺は言うことないですし、フィジカルや決定力70を到達させるっていうのも簡単で、一つ気になるところで言うと瞬発がやや低いので、この辺がもうちょっと伸びてくるとそれが理想的なところで、攻撃的なスキルも初期から持ってるんで守備をつけてあげるとバランスよく整うんじゃないですかね。マンマーク、ブロッカー、その辺が候補になりそう。で、過去のハイライト比較すると基本的に過去はどちらも23上限みたいです。ただベース能力は負けてるんで、しっかりとそれを上回ることは大事です。ただ23ぐらい超えていきそうなので、そこは気にする必要はあんまないかな。こっちのダービーも似たようなことが言えます。さあ、続いてバランスのいい B2B ボックス2ボックスラビオですね。こちらが第6位。バランス系の B2B でサイズのある B2B を求めているっていう方にはハマりやすい選手だと思います。逆足は私は気になる派です。スタミナ91の数値は素晴らしいですし、欠点という欠点はそんなないですよね。まあ、要所要所70前半、特に瞬発の数値やドリブルだったり気になる数値もあるので、まあ、その辺はなんとか特徴でカバーしてもらいたい。体の強さなんかを売りにすべきかなと思います。あとはスキルに関して言うと守備系がほとんどないので、マンマークブロッカーつけるなり、あとは空中戦の部分のスキル、前線に顔出すとこと考えたらワンシューやミドルシュート、その辺もつけてもいいかもしれません。で、過去と比較すると基本的にベース能力負けているんで、しかもこれ上限が割と高い32上限、
これ超えるには結構必要なので、まあ、35とかないといけないんで厳しいかな。他の2つは割と条件が緩めなのでまだ超えるチャンスはあるかな。ただベース能力は負けてるんでしっかりと超えていく30ぐらいは欲しいで、これも一緒。さあ続いてギリシャからの登場、バカセタスですね。略足なんかも優秀で今週も A、 現在トルコのリーグに所属してるんですけど確かに活躍してましたね。キック力94の魅力の数値っていうのはあります。ただスピード瞬発が、まあ、そこそこって感じなので万人受けするかどうかは微妙です。ただライブアップデート対象なのと2列目からの飛び出し、あとは FP1 回しか来てないのでその辺の希少さ込みで順位は上げました。特にオフェンシブな部分は結構いい数値はできますね。ただスキルは割と良くて特にシュート系が豊富な選手になってて、まあ、逆を言えばダブルタッチワンパスルパがないのでその辺を追加してあげればいいかなと思います。トルコの POTM で1回出てますね。基本ベーシックなところは変わってなくて、まあ、能力これはさすがに超えられないとは思うけど近づけることはできるんじゃないですかね。特にこの選手に必要なところだけを重点的に振れば上限高ければ割といい勝負はしそうなので、まあ、35とかあればいい強さにはなりそう。さあ続いて第3位はルベンネベス。 FP の登場回数意外と1回しか来てないので順位をちょっと上げましたし、まあ、C 固定のね希少さっていうのも込みで考えました。ライブアップデートがならないデメリットにもなります。守備的なところはしっかりと重点的に振ることでしっかりとした守備能力っていうのは完成します。スピード瞬発はしっかりと上げたかったので振りました。キック力スタミナがしっかりとね強化されます。まあ、プレーメーカー発動するポジションで C 固定ってなるとなかなか使われにくい選手だよね。まあ、あとはスキル、どっちかというと必要なところが何故かない。ワンパスルーパー闘争心は欲しいですし、ダブルタッチとか守備系も何個か欲しいですね。そこが課題です。 FP 結構来てそうな印象があるのに全然来てないんですよね。登録ポジションが変わってるんですけど基本的にできる範囲はそんな変わってないので問題ないでしょう。なぜか今回めちゃくちゃ強い。登録が変わったことが影響してます。前回29上限でした。まあ、今回も同じくらいにはなるんじゃないかなと予想するので、ちょっとぐらい下がっても27以上とかであればそのまま乗り換えでいいとは思います。第2位、こちらの選手初搭載、リンストロム選手。波大きいの選手なんですけど、今波大きいってそんなにリスクはないのでバンバンね使えるなら使ってほしいですね。で能力33で出したんですけど上限割と強い。181の2列目からの飛び出し、所属はナポリみたいなのでライブアップデートどれぐらい乗るのかっていうのは課題だと思うんですけど、乗ってくれさえすれば結構期待できると思うんですよね。この数値特に OMF とかで使ってあげると大事なところはしっかりと80越すような数値っていうのはできてます。一つ課題を挙げるならキック力がめちゃくちゃ低いです。10上げて74、まあ、そこだけを抜きに考えたらなかなか優秀な能力を持ってるかなという、プラス波大きいのギャンブル枠としても面白い存在にはなりうります。あとは結構スキルが優秀なんですね。シュート系持ってるんですけどキック力は低いのであんまり入らない印象かな。ワンタッチパス最低限でもそのスキルは必要かなと思う。唯一の初 FP、 ぜひ気になる方はゲットしましょう。そしてやっぱり大注目第1位はジエリニスキ。逆足最高の波小さい、2列目からの飛び出し、適性も広い。この能力今回33と上限を割と高くしたんですけど、だいたい最近ついてくるハイライトって上限すごい高いんですよね。これぐらいいくんじゃないかなと、そうなれば過去一もねあるんじゃないかなと。で数値もえぐいんですよ。キック力91、スタミナあって足も速く、ドリブル周りやパスなんかも申し分なし、決定力も最低限ある。適正のポジション4つあるんですけど、どのポジションでもそつなくこなしてくれそう。 CMF ならもっと守備をね重点に振ってもいいかなとは思いますが、それ以外だとこの育成でもありかな。あとは初期スキル完璧です。構成が素晴らしい。スキルもしつけるのであればやっぱり第一選択はスーパーサブじゃないですか。このバランスのいいハイレベルなところにスーパーサブが乗るとかなり強みが増し増しなので、普通にスカットに常時入る可能性も全然あるかなって感じ。そして過去のハイライト、まあ、登録が変わっていることで若干負けているところもあるんですけど、上限25軽くは多分超えてくるのでこれは乗り換えでいいとは思います。これも基本的には同じで、ここから上限が28と高くなるんですけど、まあ、ここは超えてくるんじゃないかな上限っていう予想をしているので、まあ、上限が超えるかで乗り換えましょう。トップ強化差しかありません。これも同じくですね、特にこれはポーランド版になってもいるので条件がイーブンなんですね。トップ強化プラスなんか上の方はねちょっと負けてるので、同じ条件なら前回でいいと思うんですけど、それを軽く超えてくるのであれば乗り換えます。はい、ということで魅力的なガチャ内容にはなってるんですけど、やっぱりエピックどういう選手が入ってくるか、絶対級のハイライトっていうのは今のところ微妙かなって感じはするので、とりあえずエピックがどうなるかっていうの待ちかな。来週の月曜日その辺もしっかりチェックしてみたいものです。こちらのチャンネル、ユーフットボール情報を随時紹介してます。チャンネル登録してない方、ぜひチャンネル登録お願いします。以上です。ではまた。